わわわわでなんかあれみたいな。わわわわやろ。なんかなダグダックス？違う違う違う。何やったっけ？クールファイブ。そうそう。クールファイブ。内山田博。チョコレートこっち前がこれ。美味しかったチョコレート。もう梅ちゃんとうまかった。二郎さんのアップラッシュうまいウイスキー合う。ウイスキーめっちゃ合う。めっちゃ合う。キットカット。ああハメ。雰囲気こんな感じのね。そうそうね。ゴンゴン炊くよね。すごい炊きますで、油は入れるし。油入れます。これがごまっていう。日本三大モンゴルの時が親戚やりますからね。やばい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 。これ燃え出す。やばいよ。うわ真っ黒になったこれ。やべえこれ。大丈夫。それも味です。本当？じゃそれも味。いい色になったよ。ほら。焼けてますね。焼けてますね。チタンじゃないからいい色じゃないけど。今日はここ汚れるね。あったかい。汚れんやったら昨日ね。変な目で見られてる。うん。確かに。あんな西条って知らなかった。めっちゃ頭いいんだよ。ここだけあっち。もう10時。梅ちゃんの時は8時と進まないの。針寒くなった。寒くなった理由これが。火つけてもうどんどんこの終電トーチはもう燃えないの。そこ燃やして。燃やそうこれもう焚き火どんどん燃やしてください。これを残ったって知らんね。ちょっとあんまりね重たいの。本当。早く自由にはなりたかったんだけど、梅ちゃん。自由